口は左側です。降り口は左側です。
瞬間にこちらに変わります。乗り口は左側です。
疲れ様でした。まもなく終着岩見沢に停まります。降り口は右側3番線到着です。戻り換え列車ご案内いたします。札幌手稲方面小樽行き普通列車、連絡通路を通りまして7番線から15時38分のお乗り換えです。どなた様もお忘れ物なさいませんよう、貴重品やお手回り品などお確かめの上、お足元に十分にお気をつけてお降りください。まもなく終着岩見沢に停まります。降り口は右側3番線到着です。本日も JR 北海道をご利用いただきまして誠にありがとうございました。ご乗車お疲れ様でした。岩見沢駅に到着です。列車内にお忘れ物と落とし物ございませんようご注意ください。気温が上昇しております。熱中症予防のため、こまめに水分